はい、皆様こんにちは。今日もゴーイングメディバルやっていきたいと思います。前回ちょっと拠点を作ってたんですけど、こちら側から攻めてきてもらうつもりが、よく見てなかった。こっち側もう行き止まりでしたので、逆方向に向かえるように作っていきたいと思っています。で、今日はですね、食料の方ですね。食料がいつも地上には保管せずに地下の方に保管していたので、今回からは地上で保管できるかどうかもちょっと検証してみたいと思います。で、視聴者様の方から試したけど氷とかいっぱい置いても結構地上では厳しいぞということだったので、まあちょっと自分氷自体が初めてで氷をちょっと使ってみたいというのもありますので、で今回それにチャレンジしてみようと思います。さあ、ですね、まず研究から氷ですね。氷の方ちょっと開放しましょうか。で、これをすることによって、あ、氷箱っていうのができるんですね。氷箱を作れば、氷を持っていってもらえるのかな。ちょっと作ってみましょう。どれぐらい作ればいいんだろう。どこら辺に作るかにも問題ですね。ちょっとあんまり考えてないので、ここにちょっと何個か並べてみましょうか。よいしょ。はい、これで氷ができると思います。それと同時にですね、こちらの方ですね、キッチンが今ここにあるんですけど、ここですね、1階のここにあるんですけど、ここから食材がいつも来てますので、食材の方をこの隣に作っていきたいと思います。で、こちらの方、粘土が一番断熱度が高いので、粘土の方で作っていこうと思います。これどうなんだろう？ 2 列にして意味があるのかな？あんまり、どれぐらいのものがどれぐらい効果があるとかいうの分かっていませんので、まあ、とりあえず粘土で2列ぐらいにして作っていきたいと思います。2、4、5。どうしようかな？横幅5ぐらいで作りましょうかね。ここら辺ので作っていこうと思います。おそらく粘土の方足りなくなりますので、防御するための溝とともにですね、こちらの方を掘っていきたいと思います。そして完成するまでちょっと時間がかかりますので、まあ、少し飛ばし、お伝えしようと思います。それでは制作の方を開始していきたいと思います。結構出来上がりましたね。一応粘土の壁で作った部屋はですね、屋根できたのかな？屋根もできて一応完成してますね。で、今真冬なのでちょっと分かりづらいですけど、空き部屋ですね、温度はマイナス 0.8 ということで、今のところは問題なく、5度以下になってますので、品物は腐りませんね。ちょっともうちょっと完成ができてませんので、もう少し見ていきたいと思います。現在ですね、こちらの方、粘土の壁でできた部屋は一応完成しましたね。で、床の方は、効果はちょっと地上と地下で分かりませんが、一応半分だけ床を敷き詰めてあります。で、現状だと、マイナス1度なので、今のところは問題ありませんので、ここにどんどん品物の方を入れていきたいと思います。で、こちら棚の方を今回はちょっと使っていこうかなと思いますので、棚の方を少し立てていきましょう。どうしようかな、これ。あと氷も作り始めましたので、氷も作っていきたいと思います。なので、これまず氷がどうやって置くんだ？氷素材かな？製造品ありますかね。あ、ありますね。氷の塊あります。氷塊ありますので。なるほど。これはなかなか難しいな。設置が。この棚はどういう感じなんだろう。こちらの方も、自分は初めてですので、ちょっとこの棚が、使い方がよくわかってませんね。とりあえず1個作ってもらいましょうか。もしくは、ちょっと取る、のもわからないので、ちょっと一個空きぐらいに作ってみて、様子を見てみましょう。はい、ここで、今は冬なのでいいんですけど、これがだんだん春になって夏になった時に、この食事がどうなるかが、見ていかないといけませんね。では、少し棚もまだできていませんので、進めてまた見ていきたいと思います。はい、一応食品の棚ができまして、氷もちょっと設置してみました。
これでいいのか分かりませんけど、まあ、こんな感じなのかな。一応この棚の方を見てみると、全ての情報が見れるわけではないので、ちょっと保存の状態があんまり分かりませんが、まあ、一号機ぐらいに氷を置く感じにしています。まあ、氷の方まだちょっと出来上がってませんので、全部は置けてませんが、まあ、こんな感じでちょっと置いていこうかなと思っています。氷の方はどうなんだろう。温度が上がっていくと、この HP が減っていく感じなのかな。他のどっちだ、キッチンとかだと、現在マイナス1.6ですが、まあ、氷を置いてある方が若干寒いのかなという気はしますね。さあ、これちょっと今まだ冬なので、いろいろとわかりませんので、夏の方まで見てみたいと思います。氷は大量にこちらで作ってますので、まあ、まだまだ置けると思います。こちらどうだろう、氷は地面に置いてもいいのかな。まあ、とりあえずこんな感じで置いていこうと思います。春になりましたね。ちょっと様子を見てみましょう。まず氷の方は、HP の方減ってませんね。部屋の方はまだ0.3度で大丈夫みたいですね。料理の方も新鮮度、まあ、若干減ったものの問題はなさそうです。ちなみにこちらに置いてある肉だと、腐食まであと11日というのが出てますね。これ部屋の温度かな？部屋の温度は6.7なので、かなり、こちらの方は氷効果かわかりませんが、冷えてるのがわかります。氷は一応こっちの方も全部入れてしまおうかと思って、作ってますが、やっぱり冬ほどですね、作れないということで、冬なら作れるんですけど、冬じゃない時は作れないので、今こんな状況になっています。まあ、こちらでですね、今まあちょうど春になったばっかりですので、今後ですね、春のまあ終わりから夏にかけてですね、どれぐらい気温が上がってくるのかとかも見ながら、少し様子を見ていきたいと思います。春の4日目ですが、外気が17.4度の時で、室温の方は1.3度になりました。5度を超えるとちょっと劣化が始まるんですが、今のところはまだ氷の方も HP は減ってないので大丈夫だと思います。あとちょっとまだ、未確定なんですけど、窓を開けて夏換気した方がいいのかどうか、こちらの方もちょっと試してみないといけないなと思っています。なのでこちらの方にですね、木じゃなくてレンガの窓を1個つけとこうかなと思っています。まあ、1個で足りるかどうかちょっとわかりませんので、まあ、これらも見ながら実験していきたいと思います。ではですね、これもう少ししたら夏になりますので、また夏頃の様子も見てみたいと思います。春の12日目ですけど、部屋の温度は2.6度まで上がってきましたね。外気の方は21.3度なので、まあ結構上がってきたので、夏を乗り切るのはかなり厳しいかなとちょっと思いますね。氷の量が増えれば、いけるのかどうかもちょっとまだ未定ですが、まあこのまま夏を迎えて様子を見てみたいと思います。あとこちらの方ですね、キッチンの方に、この料理する場所ができましたので、こちらを使った時の温度がどれぐらい上がるのかなって、温度がちょっと上がったかどうかも定かではありませんが、もし上がったとしたら、こちらの部屋に影響するかもちょっと心配しています。まあ、とりあえずこのまま春までは食材は全くと言っていいほど、腐食してませんので、こちら新しいの出てますね。このままですね、夏をどう迎えれるかが問題となってくると思います。では引き続きですね、夏の方まで見ていきたいと思います。さあ、夏の2日目ですね、熱波の方が来まして、外気の方は32.1度ですね。部屋の中はどうでしょう。やっぱりちょっと熱波が来ると氷の方ちょっとダメですね。5.5度まで上がってきましたので、氷の方は11日と19時間後には溶けてしまうとのことです。まあ、中に入ってる食事の方も、まあ、そんなに早くは腐りませんが、まあ、ちょっと熱波が続くようだと結構厳しいですね。
現在36度ということで、HP ちょっと減ってきましたね。こちらの方、部屋の温度も 6.3 度まで上がってきましたので、なかなか厳しい状態になってきました。この熱波があとどれぐらい続くかが問題ですね。さあ、37度。今、日中かな？もうちょっと上がるかどうかのところですが、こんなところか。6.3 度。HP の方が49ということで、なかなか厳しいですが、もしこの11日持てば、夏もほぼ終わりですので、秋頃までは持ちそうな感じですね。では、もう少し見ていきましょう。熱波ですが、夜の方は室温の方が 2.8 度。3度近くかな。外の方は 23.8 なので、こちらの方で少し HP の減少とかですね。こちらは止まりますので、日中ですね。日中がちょっと危険かなという感じですが、このまま行けばちょっと夏も耐えられるのかもしれませんね。先ほどは一日中、この熱波だということを仮定して、思ってましたが、今のところ大丈夫な感じもしてきました。さあ、まだちょっとしばらくありますので、夏がちょっと終わりかけぐらいまでは見ていきたいと思います。はい、夏も11日目になりました。温度の方も徐々にもう上がらなくなってきましたが、一応氷の方ですね、入ってる部屋は 1.3 度ということで、全然溶けてない状態です。これでこのまま多分夏が終わりますので、とりあえず今年の方は、これでもう大丈夫なのではないかと思っています。これ以上気温が上がらないと思いますので、室温の方はこれ5度以下のままで、氷なども溶けずにそのまま終わるのではないかと思っています。ちょっと氷の数がこれで足りるのかどうかわかりませんが、十分かもしれませんので、一応食品棚を増やしつつですね、今後も氷を敷き詰めて、様子を見ていきたいと思います。それではですね、一応、食料の地上保存の自分としての実験みたいなのはこれで終わろうと思います。また次回ですね、建物の方を建てて、もうちょっと敵からも守れて、この基地内で暮らせるようなところを作っていきたいと思います。それでは皆様ありがとうございました。